埼玉西武ライオンズ対広島東洋カープのゲームを、この場面で打席には近藤が入っています。さあ、アウトカウントが1つ増えましたが、一打先制のチャンス。まあ、やはり先制することは大事なんで、先手を取りたいですね。なるほど、そうですよね。ストライク。ここはあっという間に追い込んでいます。ファウルになります。ツーストライクです。痛烈、これもファウル。打ちました。セカンド取った。アウト、ツーアウト。これは進塁打になりました。ツーアウトランナー三塁と変わります。そして打席にはビシエドが入ります。さあ、得点圏には追加点となるランナーを置いています。まあ、この辺りで中押しできるとより戦いやすくなってきますよね。なるほど、そうですね。右中間へ、ここは打ち上げています。ライトフライ掴んでアウト。ワンアウトランナー二塁と変わっています。3番バッター鳥谷、前の打席ではフォアボールを選んでいます。ツーアウトになっています。さあ、勝利まであとワンアウトとなりました。まあ、そうですね、最後きっちり締めてもらいたいですね。ツーアウトランナー一塁。西武ライオンズ打ちに打ちました。大量リード、大量得点で勝ちました。